休憩を解いて再開します。一般質問を続けます。通告7番、磯清彦君。4番、磯清彦君。皆様、こんにちは。4番議員の磯清彦でございます。議長よりお許しが出ましたので、通告に従い、私の一般質問をさせていただきます。私の一般質問は大きく3つでございます。1、観光と一次産業の一体的推進について。2、災害に備えた事前復興計画について。3、津波避難路整備と誘導についてであります。1、観光と一次産業の一体的推進について、町では形石採掘などによる工業や採石事業、カツオやサンマなどの遠洋漁業、天草やイカ、伊勢エビなどの沿岸漁業、かつお節や開きなどの水産加工業、わさびやアロエ、柿栽培などの農業や林業、また基幹産業として景観や温泉を生かした観光業で発展してきました。現在では観光業が主力となっていますが、観光交流人口は年々減少傾向にあり、さらに新型コロナウイルス感染症の影響により大幅に落ち込んだ後、いまだコロナ前の水準には戻っていません。この状況を踏まえると、町として戦略的なテこ入れを行う必要があると考えます。本町には豊かな海・山の資源、漁業、農業・林業といった一次産業があり、これらを観光と結びつけることで、新たな魅力や付加価値を生み出す可能性があります。観光と農林水産業を一体的に推進することは、地域経済の底上げにもつながる重要な視点です。そこで伺います。1、観光と地域資源、農林水産業を連携させた振興策について、町としてどのような方向性を考えているか。2、災害に備えた事前復興計画について、私は今年1月、東日本大震災からもうすぐ15年となる宮城県の被災地を視察してきました。現地は瓦礫一つなく整備され、テレビや新聞で見た壊滅的な地震津波の被害状況からは想像もつかないほど見事な復興を遂げていました。しかし、西伊豆町と似た地形の雄勝町などは人口が十分に回復しておらず、復興のスピードが地域の将来を左右することを改めて感じたところであります。西伊豆町でも南海トラフ巨大地震の地震津波リスクを抱えており、災害後の復興を進めるためには、平時から復興の方針や手順を整理しておく事前復興計画が不可欠だと考えます。そこで伺います。1、事前復興計画の策定について、災害発生後の復興を迅速に進めるため、事前に復興のプランを策定しておく必要があると考えるが、町の見解はどうか。2、応急高級住宅について、応急仮設住宅の建設候補地や住民の移住先となる高級住宅の確保について、現時点でどのような検討がされているか。3、津波避難路の整備と誘導について、令和元年に策定された津波避難対策緊急事業計画に基づいて、津波避難対策緊急事業計画に基づいて、津波避難タワーは町内各地に整備が進んでいますが、山林など高台への避難路については整備が必要ではないかと思う箇所もあります。また、避難場所や津波避難タワーへの誘導標識、看板の設置が進んでいますが、観光客やインバウンド客など土地勘のない人がすぐ誘導看板を見て避難できるのか、対策が不十分に感じます。そこで伺います。1、山林などの高台への津波避難路の整備について、
山林と高台への避難路の整備をどのように進めていく考えか、2、旅行者や海水浴客、インバウンド向けの避難誘導について、旅行者や海水浴客、インバウンド向けに避難誘導の動画を作成し、配信する考えはないか。以上で私の壇上からの質問を終わります。町長。それでは、磯議員の一般質問にお答えをさせていただきます。まず大きな1点目の観光と一次産業の一体的推進についての括弧1、観光と地域資源、農林水産業を連携させた振興策について、町としてどのような方向性を考えているのかというご質問でございます。西伊豆町はこれまで豊かな海や山の自然環境と、それを背景とした漁業、農業、林業といった一次産業、さらには温泉や景観を生かした観光業が相互に支え合いながら地域経済を形成してまいりました。しかしながら近年は観光交流人口の減少に加え、一次産業においても担い手の高齢化や生産規模の縮小が進んでおり、生産量の拡大を前提とした従来型の連携は難しくなっていると認識をしております。このような状況を踏まえ、本町では観光と一次産業を一体的に推進する方向性として、海や海業、漁村の営みを観光資源として活用する海業の考え方を軸に、取り組みを始めております。また、農業や山の資源につきましても、供給量の拡大を前提とするのではなく、体験や地域資源としての価値を高める形で観光と結びつけていくことが可能であると認識しております。今後につきましては、観光事業者、一次産業従事者、地域団体等と連携を図りながら、地域資源の活用を進め、観光消費の地域内循環を高める取り組みを推進しております。すいません、ここで訂正します。海や海業と私言いましたが、ここは海や漁業に変えてください。資料は後ほど提供します。はい、次に、大きな2点目の災害に備えた事前復興計画についての括弧1、事前復興計画策定について、災害発生後の復興を迅速に進めるため、事前に復興のプランを策定しておく必要があると考えるが、町の見解はどうかというご質問です。議員のご指摘のとおり、事前復興プランの策定は必要と考えておりますが、現在は未着手となっています。この事前復興計画は、被災後にどこに住むか、町をどう作り直すかという個人の生活や財産に直結する方針を定めるため、懸念や反対意見、あるいは慎重な意見が出る可能性がありますので、慎重に進めていきたいと考えております。次に、括弧2の高級住宅について、応急仮設住宅の建設候補地や住民の移住先となる高級住宅の確保について、現時点でどのような検討がされているのかというご質問です。現在の応急仮設住宅建設予定地は、西名漁協埋め立て地、田子漁港埋め立て地、鴨小学校グラウンド、旧田子中学校グラウンド、旧荒利小学校グラウンドの5カ所となっておりますが、鴨小学校グラウンド以外の4カ所は津波浸水想定区域内となっております。現状としては、応急仮設住宅や高級住宅につきましては、町内での用地確保は難しいと思われるため、災害協定を結んでいる市、町や姉妹町等に用地確保などの相談をしているところでございます。次に、大きな3点目の津波避難路整備と誘導についての括弧1、山林などの高台への津波避難路の整備について、山林と高台へ避難路の整備をどのように進めていく考えかというご質問です。現在、各地区におきまして、避難場所が確保されております。避難路の管理については、各地区でのクリーン作戦時に草刈りや清掃等をお願いしております。なお、手すりの設置など、多額な費用がかかる工事につきましては、地区要望を提出していただき、内容等を精査した後に対応しております。次に、括弧2の旅行者や海水浴客、インバウンド向けの避難誘導について、
旅行者や海水浴客、インバウンド向けに避難誘導の動画を作成し、配信する考えはないかというご質問です。現在、旅行者や海水浴客、インバウンド向けに避難施設への誘導看板を設置しております。看板には世界共通のピクトグラムや矢印などを使用し、海外の方でも分かりやすいものにしております。動画配信につきましては、他自治体が公開している YouTube 動画の再生回数などを分析した結果、動画の作成及び配信は費用対効果の観点から妥当ではないと考えております。以上、壇上での答弁を終わります。磯清彦君。はい、それでは質問通告に従いまして再質問をさせていただきます。先ほどのお話ですと、海業の方がメインということだったんですけれども、私どもは1月に第二常任委員会の方で南房総市の道の駅道の駅富浦琵琶クラブというところを視察してまいりました。でそこは6つの町と1つの村が合併してできた市になっておりまして、人口が約33,800人で、過疎が進んでいるところで西津町と似た部分もあるんですけれども、事情がちょっと少し違っていまして、農業が盛んなところで菜花という野菜の生産量が全国1位で、ビワが生産量が全国2位ということで、農業が盛んなところであります。で農林漁業に従事している人が 20%、5人に1人ということで、その反面観光の方がちょっと観光の方があまり盛んではないところで、世界遺産や良質な温泉など目玉となるものがない、宿泊としては夏場の海水浴客の民宿などがメインということで、それも年々減少していっているという状況の市でありました。でそこは観光交流人口を増やすために道の駅を核としまして、一括受発注システムというものを作って、町の振興、観光客の獲得を成功させているというところでありました。でこの一括受発注システムというのがいろいろな町の小さな資源を組み合わせて一つのパッケージにして、でツアーを作って旅行会社に売り込むということで、そういった取り組みをしているところであったんですけども、中心としては道の駅を核としているというところでありました。で西津町でも以前道の駅をクリスタルパークを道の駅にということを考えられていることはあったかと思うんですけれども、今その道の駅の計画というのはどういった考えでいらっしゃるでしょうか。産業振興課長。磯議員おっしゃるように、過去にそのような構想がございました。平成23年度に道の駅開設検討会というのが開かれていたという会議録がございます。でその当時のですね、懸念される内容というか、24時間利用可能な駐車場とトイレの常時の開放であるとか、道路利用者の方への情報提供機能の確保であるとか、地域連携機能の強化といった要件の方をですね、満たす必要があったのですけれども、施設の構造とか運営形態のことを踏まえると、その費用の関係、管理運営体制の再構築等の必要を考えた場合に、その費用対効果、
将来的な採算性という観点から、総合的に判断をして、具体的には、実施ということには至らなかったというふうに思われるところでございます。以上です。磯清彦君。先日、新聞報道であったんですけれども、下田市の方は下田北インターの付近に、道の駅を検討するなという話がありました。で伊豆縦貫道なんかもちょっと完成、工事が進んでおりまして、また交通量なんか増えてくるようになると思うんですけれども、再度また道の駅を、クリスタルパークに限らず町内どこか整備するなというお考えはないでしょうか。町長よろしければいかがでしょう。産業振興課長。一番近いところにあるのが、松崎の三泉さんのところにあるというのがありまして、で距離数とかの関係とかもあると思いますので、あとは、先ほどの繰り返しになりますけれども、果たして、クリスタルパークには限らないかもしれませんが、西伊豆町内に道の駅を設けた場合にどのくらいのやはり利用というか効果があるかということが懸念される部分がございますので、今のところは具体的にというお話はなんていうかないというふうに思っていただいてよろしいかと思います。磯清彦君。はい、わかりました。先ほど道の駅を核として一括受発注システムを作るというお話をさせていただいたんですけれども、これ観光庁の方で地域づくり法人 DMO という取り組みをしておりまして、町の方でもこの DMO を先日中田議員の方からも少しお話質問があったんですけれども、これについてちょっと詳しく教えていただければと思います。産業振興課長。観光 DMO というものに関しましてのちょっとご説明をさせていただこうかと思います。地域の多様な関係者の方と共同を行って、観光地域づくりを行う司令塔というふうにお考えいただければよろしいかと思います。で観光資源を磨き上げるであるとか、マーケティングであるとか、ブランディングなどを通じてその地域の、稼ぐ力を引き出して、で観光地の一体的なマネジメントを行っていただく組織というふうにお考えいただければよろしいかと思います。以上です。磯清彦君。こちらの観光庁の資料ですとかを見ると、一般社団法人ですとかという組織を立ち上げるというような形になっているんですけれども、組織体としては社団法人ですとか NPO ですとか、そういったものを立ち上げるという形になるんでしょうか。産業振興課長。まだ構想の段階という形でございます。ですので具体的な内容がまだお示しできないところではございますけれども、こちらとしましてはですね、必ずしもその法人ということには限っていなくてですね、農林水産業、商工業など、町内の産業全般と、観光業を結びつけて効果的な誘客につなげる事業のマネジメントを行う組織というふうに考えてますので、それが必ずしもその法人であるとか NPO であるとかというふうにはまだ確実には決まっていないところというふうにご理解いただければと思います。以上です。磯清彦君。そうしましたら、これはどれぐらい例えば今年いっぱいで、会合を開きまして組織体を作って来年度から事業を始めるとか、
そういったなんかスケジュール的なものはいかがでしょうか。産業振興課長。こちらの地域 DMO の設立の検討のために町の方では令和8年度当初に国の地域活性化企業人制度というのを活用します。でその関係があってその地域活性化企業人制度というのの、活用の期間が、最長3年というふうになります。なので遅くとも、令和10年度末までには何らかの形をお示しするように、こちらで、計画を立てていくということになろうかと思います。以上です。磯清彦君。はい、この時期的なものは分かりました。でこの資料の方では観光庁の資料の方ですとさまざまな町の文化財、例えば人形三馬荘ですとか当たると思うんですけれども、ですとか商工業、農林業、あと農業体験ですとか、先日試験を受けてきまして免許合格したんですけども、狩猟の体験ですとか海業ですとか宿泊飲食地域住民、あと交通事業者ですとかいろいろな方の取り組みを入れていくという形が想定されているんですけれども、この中に農業ですとか一次産業林業ですとかっていうのも組み込んでもらえるでしょうか。産業振興課長。今議員いろいろ挙げていただいた産業いろいろありまして、多様な産業の方にやはり参画をしていただいてという構想を練っているところでございますので、参画していただきたいのは考えておるところではございます。ただその当事者となる、各事業者様のそのそちらのごめんなさい DMO に関する理解度であるとか、あとは意欲であるとか、そういう部分もございますので準備段階から参加いただけるかどうかは今後の課題ということになるのかなと、こちらとしては思っているところです。以上です。磯清彦君。これもぜひ一次産業振興町の一体的な産業の活性化つながってくると思いますので大いに期待しております。ぜひ大成功になるようにしっかり準備の方を進めていただければと思います。続きまして次の防災の関係の質問、再質問をさせていただければと思います。こちらの方も私1月に東北宮城県のですね仙台市荒浜地区ですとか石巻市の、門脇小学校ですか大川小ですとか震災港の方ですね、あと女川町南三陸町五月町ですとか気仙沼市ですとかをちょっと視察してきたんですけれども、石巻市の雄勝町ですね、雄勝町の方では住宅が大変津波に流されまして、で住宅を喪失してしまったという方が多く出まして、高台の移転を当初計画をしたそうです。ところが住宅地の造成には町の方で補助金が出るけど道路には補助金が出ないということで、これが計画がまた2点3点したそうで、最終的に高さが 9.7 メーター、最高の高さが 9.7 メーターもある防潮堤の整備ということで、防潮堤を整備するということで事業が決まったそうです。でこの計画ができるまで3年かかって、で事業が終わるまで2017年ということで6年かかってということで、時間がすごくかかってしまって町に帰ってくる予定の人が帰ってこなかったそうです。で4400人の町民がいたところが1100人ほどになってしまっているということで、復興のスピードっていうのがやっぱり大きく関わってくるのかなという
このスピードっていうのが大きく関わってくるのかなと感じました。それで、事前の復興プランの方なんですけれども、実際の被災地のどう復興していたかっていうのを見ると、住まいの方は高台、安全な場所で、山を住宅地整備しまして、その残土を沿岸地域に持ってきまして、かさ上げをして、でそこを商業施設ですとか事業所にしまして、沿岸部の方は災害危険区域ということで住宅の建築ができないという不可という場所にエリア分けをしているという形になっていました。でこういったことを事前にちょっと着手検討していくということが必要ではないかなと思うんですけれども、これについてはいかがでしょうか。防災課長。確かにご指摘のとおりですね、高台移転ということは大変早く計画していかなきゃならないというところがございます。で先ほど町長の答弁もありましたが、この案件につきましてはやはり個人の生活や財産に直結する方針を定めなきゃならないということもございますので、やはり慎重に進めていかなきゃならないと考えております。でまた、課題移転ということになりますと、または土地の造成にもですね、大変多額の費用がかかりますので、こちらの費用の含めてですね、造成場所も含めてですね、町民の皆様のご意見を聞きながら、慎重に検討していかなければならないと考えております。基礎議員、もう少しマイクを近づけてお願いしますね。発言の時に。はい。はい、磯清彦君。はい、住宅支の方については分かりました。では施政方針の方で、ありました福祉介護施設ですとか病院ですとかなんですけれども、やっぱり小勝町の方では小勝病院っていう病院があったそうなんですけれども、ここは入院患者さん40人、いらっしゃいまして、で職員さん28人いたそうなんですけれども、津波に飲まれて患者さんは40人全員と24人職員さん亡くなったそうです。でこういうのを考えると、やっぱり介護施設ですとか病院施設っていうのは津波浸水区域外に、早急にちょっと移転した方がいいのかなと思うんですけども、これについて再度町長お考えをお伺いできれば。町長。はい、その件につきましては、私は常々心配をしておりますので、今回、議員の皆さんも新しくなりましたから、皆さんどんなご意見をお持ちなのかということで、議長にお願いをして、ここからいろんなご意見を挙げていただきました。ただ残念なことに、それを読む限りですと、あまりそういったことに前向きではないようなご回答が多々ございましたので、ここは議員と話をしても多分前に進まないだろうという判断をしたので、医療関係者や介護関係者、また地区の代表の方を入れてですね、委員会をやろうということで、今年度1回、来年度4回行わせていただきたいというふうに思っております。ただ、そうは言っても、じゃあそれはですね、誰が作るのかっていう話になるわけです。先ほどの議員からは、その財政かというようなお話をいただきました。当然何かを作るには財政出動をしなければなりません。それが実際、公共的に西伊豆町が関わった場合、耐えられるのかという問題もございます。で、うちには認定こども園、また小中、この役場含めてですね、公共として移転をさせなければいけない案件がございますので、そういった高齢者の施設であったりとか、病院の方まで財政的に回せる余裕があるのかという問題も合わせて考えなければいけませんので、理想としてやってあげたいということは私も山々思っておりますが、現実としてそれがどの程度可能なのかということもですね、やはりしっかりと見極めなければいけないんだろうというふうには思っております。
磯清彦君。わかりました。先ほどのお話で委員会を開かれるということでしたけれども、これには議員の方は関わったりということはあるんでしょうか。町長。はい、今、西伊豆町議会で委員会に所属をされているのは、多分国運協ぐらいじゃないかなというふうに思います。で、過去にはですね、町主催の委員会には、有識者という枠で議員が1人か2人入っていた時期があります。私が初め議員だった頃はありました。で、途中からですね、委員会で、もし議員を派遣した場合、委員会から上がってきたものは、すべても意見が言えないんだというような議論が起こりまして、委員会から議員は撤退させるんだということで、議員が各種委員会から手を引いたという経緯があります。というのも、議員の代表として出ている議員が個人で勝手な意見も言えないし、仮にそこが議会から出されて、言っている先でですね、気に入らない案件があったとして手を挙げない、もしくは賛同社員で手を挙げた、これが議会の総意なのかみたいなことがあってですね、委員会から撤退だということが決まったというふうに私は記憶をしておりますので、仮に議員さんがもしそこに関わった場合、他の議員さんがその議員に対してどのようなことを言うのかっていうのもわからないし、議会の代表でないんだったらなぜ議員が出てる必要があるのかという問題もありますので、あえて入れておりません。そういった過去の経緯がございますので。なので、議員の皆様におかれましては、出てきたものを、この議会、もしくは全員協議会で、私たちはいつも説明をしておりますので、ご判断をいただいた方がよろしいのかなというふうにも思いますし、逆に議決権者が委員会にいることによって、他の委員さんの発言が、萎縮してしまう可能性もなきにしもあらずなんだろうなというふうに思っておりますので、現在委員会においては、国運協以外は多分お入りになってないんだろうというふうに思います。磯清彦君。わかりました。また全協の方で、いろいろ委員会の方内容決まりまして、いろいろ固まってきましたらお話をお伺いできればと思います。続きましては応急仮設住宅についてなんですけれども、建設場所、公有地の場所というのを先ほどお話があったんですけれども、津波浸水区域が多いということで、あまり戸数は建てられないのかなというところで、そうしましたら借り上げ型の賃貸住宅の方ですね、こういう検討はされているかっていうのをちょっとお伺いできればと思います。町長。はい、その件につきましても、過去どなたかの議員の一般質問でお答えしていると思いますので、議事録をご確認ください。多分それ以上でもそれ以下でもございません。ただその当時から、現在もし変わった場所が部分があるとするならば、今現在宇久須の月原の残土処理場を作って今いろいろと土を入れさせていただいております。そこにつきましては浸水想定区域外になりますので、もしそこが更地として使えるということであるならば、そういった場所も利用の対象になる可能性があります。可能性です。できますではなくて可能性だというふうに捉えてください。で、今建設家の方がいろいろ交渉していただいて、石木区の岩屋のところの工業団地の奥ですね、できればここにもそういったものを作りたいなというふうに思っております。ですので、そちらも進んでいけば平らな土地がしっかりとできますので、活用することも可能だろうというふうには思います。最終的には現在想定されている浸水想定区域外の場所は先側よりも上流、西名地区で言えば。で、田子地区についてはほぼ今家屋の建っているところは太田子と
なんでしょう、小学校の前のあそこ以外は、ほぼほぼ浸水してしまう状況でございまして、平らな土地がほぼございませんので、なかなか見つけるところは難しいのかなというふうに思います。で、荒利地区については国道よりも上流側は一応浸水想定区域外ということでございますので、そういった場所に平ら地があれば可能かなというふうに思います。で、宇臼は学校よりも上は一応浸水想定区域外でございますので、使用できるところについてはそこかな。かといって、では他の借り上げということになりますと、なかなか借り上げに値する住宅がですね、空き家として出ておればいいんですが、なかなかそこから上に関しては、もともとが住宅地の少ない場所でございますので、仮に不動産屋を通して空き家で出ているであるとか、空き家番号に登録されているものがあるのであれば、活用することは可能かと思いますが、ほとんどのものが放置されて、だいぶ朽ち始めているようなものもございますので、実際居住に適しているかというと、なかなか問題的には難しいんだろうなというふうに思います。ですので、うちとしては、観光事業者の旅館の方たちにですね、ご協力をいただいて、今、協定を結ばせていただいておりますので、仮に震災が起こった場合、建物の安全性を確認した上で、ご利用させていただけるんであれば、そういったところも活用することが必要ではないかというふうには思っております。議長、磯清彦君。先ほど刈谷バンクのお話がちょっと出たんですけれども、例えば去年の空き家ですね、空き家の意向調査なんかを何年に1回かやると思うんですけれども、その時に震災の時に使わせてもらえないかなんていう意向も調査したらどうかと思うんですが、いかがでしょうか。防災課長。実際空き家を利用する、登録する際の問題点というかですね、実際にその建物がですね、津波浸水想定区域外にあるかとかですね、また耐震性があるかということで、災害後にですね、安心して生活住める住宅であるかということが問題になるかと思います。その確認作業とか、また認定など、誰が行うなど、そのあたりがですね、今後課題になると思いますので、こちらもそういった形で検討していきたいと思います。以上。磯清彦君。わかりました。そうですね、先ほど姉妹町の方でも避難用地のお話を相談させていただいているなんていうお話があったんですけれども、なるべくなら町内ですね。小笠町の例なんかを見ると、町外出てしまって時間がかかってしまうと帰ってこなくなっちゃうんじゃないかっていう心配がやっぱりあると思いますので、なるべくなら町内にとどまってもらえるような公有地を、先ほど月花残土処分場の話なんかあったんですけれども、確保していくのが最優先かなと思います。で、公有地に大きな仮設住宅を建設するというのが前提であると思うんですけれども、民有地に対して民間の土地ですねを借りるというところは検討はされていますでしょうか。町長。はい、民有地でですね、浸水想定区域外で、畑、田んぼ以外で平らなところがあれば教えていただきたいと思うぐらい、多分平らな場所がないんですね。そうすると、要は事前に交渉したとしても、そもそもの面積が全然足りておりません。ですので、あくまでも今現在は残土処理場という形では行っておりますが、それが全部埋まった時には平らな、なかなか広い土地が手に入ると。仮に田や畑の場合だと、じゃあその農地を変えますから、その手続きにも時間がかかる。また所有者がいろいろいらっしゃるわけですよね。
ですからなかなか難しいんだろうというふうには思いますので、民間の土地がもし本当に広くあるんであればお願いはしたい部分がございますが、なかなか見当たらないというのが現実だろうというふうに思います。磯磯清彦君。そうですね、なかなか浸水区域外で、平坦な場所でっていうのはなかなかやっぱりなくて、農地、畑なんか多いと思います。で、規制農地法ですとか農震法、青地の規制ですとかが非常にやっぱり強くかかってくると思うんですけれども、例えばでは事前に浸水区域外で工作をされていない青地の場所ですとかは青地を外しておくなんていうことは検討するということはいかがでしょうか。産業振興課長。所有者様のご意向というものがやはり優先されるかなという部分がありますので、いくら工作をしていなくても、自分の持ち物であると、で手を入れてくれるなという話もあろうかというふうに想像ができますので、一概に何ともそこのところは町としてこうしたいですというふうには、言えないところではないかと思います。以上です。磯清彦君。わかりました。そうですね、農地をやっぱり農地以外に使うというのはなかなか西津町の方でもやっぱり農地っていうのは非常に大切な場所で、ありますので、なかなかちょっと難しいのかなと思います。それでは、続きまして次の質問の方、移らさせていただきます。質問の途中ですが暫時休憩します。休憩を解いて再開します。一般質問を続けます。磯清彦君。それでは続きまして山林など高台への津波避難路の整備についてお伺いします。先ほどの町長の答弁では要望で挙げてもらえればということだったんですけれども、例えば宇久の弁天山ですとか荒利のどん坂の階段ですとかちょっと測ってみると一段が30センチぐらいあるんですね。で津波の避難タワーを測ってみると一段が17、8センチぐらいで、これは登りやすいんですけれども、一段が30センチあるとやっぱりお年寄りは足が上がらなくてなかなか登りにくいんではないかなと考えます。で例えば全面的に階段を改修するとなると非常にやっぱり高額な費用がかかると思いますので、例えばブロックを一段階段の幅っていうのは1メーター 1.5 メーターありますので、端の方にブロックを一段積んでちょっと段差の緩和をしていくということなんかで、こういったことを要望に出していけば要望の方でやってもらえるという考えで良いでしょうか。防災課長。で実際に、要望を出していただいてですね、で実際に現場をまた見させていただいて、でそれで例えば階段の幅をということにも話がありましたが、実際に階段の幅をじゃあユニバーサルデザインじゃないですけどなだらかにするとなると、やはり距離が足りないとかそういった問題もございます。で例えばじゃあ手すりをつければ対応登りやすくなるっていうこともありますので、できればそういった箇所がありましたら一応要望を出していただいて、でその要望を見てですね、担当課で見て、また建設課等も見ていただいてですね、対応は考えていきたいと思っております。議長。磯清彦君。わかりました。そう
続きまして旅行者インバウンド向けの避難誘導についてなんですけれども、例えば大田湖の夕日展望台があります。でその脇に観光の方で設置したと思うんですけれども、夕日スポットの看板が設置されています。で中には避難所っていうのは記載がないんですね。で太田川の水門の方を見ますと避難の、蓄光材のプレートが貼ってあるんですけれども、あそこ行ってパッと見ると旧田子中学校が見えます。であそこが見えると初めて来た人なんかは勘違いして中学校に避難するっていうふうになると思うんですけれども、中学校は耐漏性がないということで避難所を指定されてないです。で津波避難場所ですね、避難場所には指定されてないということで、初めて、夕日を見に来て、観光に来られた方なんかがいざ有事があった際にあそこで立ち往生してしまうんじゃないかということで動画配信なんかをしたらどうかということ考えだったんですけれども、先ほどのお話ですと、視聴回数が少ないということで、配信なんかやらないということだったんですけれども、何かその他手立ては考えられないでしょうか。町長。はい、施政方針の中に書かせていただいているかというふうに思いますけれども、昨年度に2品にですね、東電柱などを含めて、避難場所の目印、こちらに何メートル先にあります。で、今年度、粗利に設置をしているはずです。もう完了した。粗利は完了した。まだ。今年度中に粗利が終わります。で、令和8年度は田子地区をやるというふうに書かせていただいたかというふうに思いますんで、当然大田子地区も含めて、そういったものは検討をし、どこにどのぐらい行くとそういったものがあるというものは観光から来たお客様にも分かりやすく表示はさせていただければというふうに思います。ただ旧田子中学校にもし逃げ込めば安全だと思われた方がご利用になる場合にはガラスを蹴破ってでもいいのでご利用はいただければと思います。というのも大田子地区あそこ以外だとそのまま診療所の横を突き抜けて今山の方に行く道ですね、そこに階段がありますんで、そこを登っていただいて坂を登っていただくっていう形になろうかというふうに思いますが、やっぱり距離が行くと時間がかかりますんで、であれば垂直避難で高さが稼げるっていう判断をして田子中をご利用になられるということであればご利用していただいても構いません。それは避難場所として指定していなくてもですね。で、耐漏性のお話されましたけれども、あそこは耐漏性調査をしていませんので、あるともないとも多分言えないと思います。議長。磯清彦君。わかりました。その他ですね、ちょっと懸念していることがありまして、粗利の漁港の方で海釣り号が始まったんですけれども、罠の奥の方ですね、で釣りをされているときに、もし地震、津波があった場合に、どこに避難するのかっていうところと、あと、田子の狭間ですね、あそこで海水浴していたときに、地震、津波があった場合に、じゃあどこに避難したらいいのかっていうのが、今現在ではちょっとわからない状況になっております。この点について、今後どのように整備するかお考えがあったら聞かせていただければと思います。町長。はい、海釣り号使用の方につきましては、今後、代表の国村などにもお伝えをしてですね、そういった懸念がありますんで、一応安全のことに関しては、ご利用者さんにお伝えするように、またできればアプリ上で多分地図が出ると思いますんで、どこが避難場所ですよというようなものを付け加えてくれないかというようなことは申し伝えさせていただければと思います。で、瀬野浜の海水浴場につきましては、
海水浴場の開設期間はライフセーバーがおります。で前回のカムチャッカの時は、東名ヶ崎の方に逃げていただいておりますんで、それはライフセーバーは承知をしております。で一応海水浴場となっている場所にいるライフセーバーと監視員には、どこが避難場所になっているかということはお伝えしてありますんで、あくまでもその方たちが、そちらに誘導していただくという形になろうかというふうに思いますので、そこに来られている観光のお客様、ご自身が知らなくても誘導はされるんだろうというふうに思います。以上。磯清彦君。わかりました。そうですね、今後もまた西津町、たくさん観光に来られる方を呼び込んで、呼び込もうとしているところであります。まず住民の防災、減災というのが第一かと思うんですけれども、よりまた観光に来られるお客さんの対策というのも重要かと思いますので、また引き続き対策の方をやっていただければと考えます。で、私今回東北の地震大震災の被災地の方を見て回ったんですけれども、もともとは園の広報地をどうするかということで、東北の震災地の復興の現場の方はじゃあどういうことでやったのかということを学びたくて行ったんですけれども、それ以外に非常に学びが多くありました。で、ぜひですね、町の皆さんもこれ現地の方防災の出前講座なんかもよくやられてるんですけども、実際やっぱり現地の方行くとさらに防災意識が高まると思うんですけども、これ町の皆さん向けに例えば震災の遺構を見て回るツアーですとかを組んだらどうかと思うんですけども、いかがでしょうか。町長。町の皆さんというのは町民に言われているのか町職員に向けて言われているのかちょっとわからないので、そこはもう一度教えてください。ただ、自主防災会また区長会におかれては、何年か前に、東北の震災が後どうなったかということで視察をしたいという要望がありましたので、町の方で、ある程度の、出費をさせていただいて行っております。で令和8年度については能登の方に行かれたいというようなご要望がありますので、令和8年当初予算の方には計上させていただいておりますので、そういったものに関しては町の方としても、協力はしております。以上。磯清彦君。はい、例えば市川三郷町の花火のツアーなんかを毎年行かれていると思うんですけれども、ような形で希望される町民の方なんかを募ってツアーを組んでもらえればどうかなと思ったんですけれども、でツアーを組んでもらって遠く被災地の方でお金をちょっと使ってきてということで復興のお手伝いになると思います。でまた東北の方の自治体の方ともうまく連携を取って、相互のまた防災協定なんかも結べるようになれば向こうの職員の方非常に経験豊富だと思いますので、有事の時に応援に来てもらうっていうことができれば非常に心強い、味方に非常に心強い応援になってくれると思います。でこういった観点からちょっと先ほどのツアーのお話はさせていただきました。引き続き私の個人としては1回ではちょっと見切れない学びきれないところで何回も足を運んでちょっといろいろ勉強していきたいと考えております。私の今回の質問は以上で終わりにしたいと思います。
4番、磯清彦君の一般質問が終わりました。暫時休憩します。